よじゃ小島漁師濱家です。今日はですね3回目となる岸和田の漁に行きたいと思います。でなんでかっていうと今ねボラが取れているらしくて、でちょうどカラスミの時期じゃないですか。カラスミってボラの卵なんですよ。知ってましたか？知らない人また一つ賢くなりましたね。それでは岸和田の方に向かっていきましょう。レッツゴー。はい、じゃあ船が来るまで暇なんで飲みたいと思います。ブレブレ So darling, darling, stand by me。 光のテラスでは2階最前方風のテラスでは船の動きをリアルに。神戸到着。はい、というわけでホテル到着しました。ノーマスクで来たわけではありません。入ってきたふりです。さっきから入ってました。で今現在8時半で、明日の朝ですね、4時ぐらいにここ出て、4時半に港着いて、そこから出港ってなります。結構朝早いですね。ただやっぱこっちに来たらご飯が食べたいということでご飯を食べに行きましょう。ちなみにここは貝塚。まさかの鳥貴族発見。鳥貴は嬉しい。鳥貴大好き。乾杯。これがめっちゃうまいんだ。相変わらず半端なうまさ。これはなんでこんなうまいんだ。間違いないね。間違いない。いや俺特攻やバレた。スプーンでかくね。でかい。一人前スプーン。食いしん坊やと思われてる。最高。はい、じゃあ帰ってきました。はい、本当にね1時間ぐらい1時間かかってないぐらいで、帰ってきました。明日も早いんでね飲まずに寝たいと思います。おやすみ。乾杯。もちろん特茶を買っております。実質カロリーゼロ。
はい、それでは岸和田の港へやってきました。今回はですね、太田くんに撮影しに行ってもらいました。果たしてどんな素晴らしい映像を見せてくれるのでしょうか。それでは出港していきましょう。今回太田くんが乗っている船は手船といって、たくさんの大きな海の中からたくさんのお魚をね、探す船です。それでは朝出港してこちらのレーダーを分回しにしてお魚を捜索していきます。ちなみにレーダーでお魚が分かるわけではなくて、なんだろう、下にあるんですね。レーダーは探すお魚探すレーダーは船の底についてます。ソナーですね。でこちらが、僕の初回の動画でも紹介したでっかい船ですね。こちらでお魚を見つけてそれを巻いていきます。今ちょうど網やって負けたところですね。果たして今回の狙いのボラは入っているのでしょうか。もうすでにね、この遠くからでも見る限りボラがたくさん跳ねてるのが分かります。さあ、それじゃあ船が近づいてきました。果たしてどれだけのボラが取れているのでしょうか。これはおそらく1番目ですね。出港がだいたい5時ぐらいで、多分これ網やったのが6時7時ぐらいだと思います。それじゃあ船が近づいてきて、その後ろに次運搬船がやってきました。こちらの運搬船にたくさんのお魚を入れて、すぐですね港の方に戻って、で取れたお魚を処理していきます。おお、すごいですね。すでにたくさんのボラが集まっております。そちらをこの巨大な玉でクレーンで吊り上げていきます。ものすごい巨大ですね。巨大というか多いですね。見た感じ多く見えるんですけど、これでもね、かなり少なかったみたいです。でボラを1玉2玉とすくって、なんていうんですかね、漁槽っていうんでしょうか、入れていきます。ボラ以外にスズキも見えますね。で今は、こちらは何してるんでしょうね。とりあえず2番目に向かいますで2番目で、手船じゃなくて網船の方に、乗り換えてますね。それじゃあ2番目の網を入れていきます。こんな感じで2番目も網が入れ終わって、これをまた2艘の船で巻いてあげていきます。で揚げる時はこのボールローラーというものを使うんですが、こちらのボールローラー大変危険ですごいパワーです。とてもですね、人間の力じゃ止まらなくて、これに挟まれて、残念ながら亡くなる方もいるぐらい危険な作業ですので、皆さん気をつけて、網を上げていきます。ボールがこうくるくる回転することによってこう網が上がっていくという仕組みですね。すごいですね。2番目もボラが続々と跳ねております。で船が近くになって、この網の空間が狭まったところに一気にこの玉を入れて一網打尽に上げていきます。で秋のボラはですね、皆さん有名なご存知だと思いますけど、カラスミって言ってボラの卵で作るなんていうのかな、醤油漬け乾燥したもの、これがねめちゃくちゃ高級で、三大珍味と言われているやつでございます。確かそうだったと思います。ちなみに他の2つは分かりません。なんだっけな、トリュフで次は3番目ですかね。2番やってもまだ少なかったみたいで、3番目、4番目と、こうやって取れなかったら取れないだけ、たくさん漁を繰り返していきます。で3番目の網も近づいてきました。ボラが跳ねていないってことは多分そこまで多くないんだと思います。ボラが多い時の見せてもらったんですけど、多い時はもう半端ないです。もうすごいですお菓子入れたら線入れられてたらモザイク入れた。で今の方はね、1話って言ったらねあれなんですけど、最初の岸和田の漁の時の、モザイクかかった人ですね相変わらず、面白い方ですね。それじゃあ、たくさんボラが取れたところで運搬船に乗り換えて港の方に帰ってきました。水揚げしていきます。もうすでに氷水でガチガチにね、冷え切ったボラを、いつもの上のこの台の方に入れて、でベルトコンベヤーで上にどんどんボラが運ばれていきます。でボラってね、ほんとオスとメスの見分け方がもう見た目では全然わからなくて、鼻を裂くか、お尻の方を押してあげて、で卵が出たらメスとかっていうね感じで見分けるしかないみたいですね。でオスは、こう箱にもう立てて
どこだったかな、ベトナムの方でしたかな、なんかそっちの方に冷凍して送るみたいです。もう取れたてをもう急速冷凍してキンキンに冷やして送るもんですから、まあそれはすごいですよね。送らなかったかな、市場だったかもしれないです。ただお酢のボラもね、白子がいっぱい入ってて、これはこれでねめちゃくちゃ美味しいんですよ。お酢の白子って本当に滑らかで癖もなく臭みもなく、僕はなんなら卵より好きかもしれない。でメスのボラは、こうやってお腹を裂いて、そこからカラスミを取り出して、これをねカラスミだけで販売します。でミーはミーでまた別で販売します。はい、巻き網が終わりまして、で皆さん巻き網とか漁師さんがよく使うワイヤーってね、どうやってできているのかちょっと気になりませんかということで、今日はですねこちらワイヤーなどを作っている、松田製鋼株式会社さんにやってきました。はい、漁も終えたところでですね、次はワイヤーの工場にやってきました。こちらはですね、もう本当に日本で数軒しかワイヤー工場って、水産関係のワイヤーを作っている工場は数軒しかないらしくてですね、そのうちの1軒に取材させていただきました。皆さんワイヤーがねどうやってできているかご存知ないと思うんで、ぜひこの機会に見ていってください。でこちらはちょっと古いのかな、昔の細いワイヤーを切る機械だそうです。でワイヤーって細い1本の針金からものすごいねそれを編み込んで1本の太いねワイヤーにしているそうで、こちら今特別に開けてもらいましたが、すごい危険です。これワイヤーがこの周りいっぱい張ってて、それを先の方でねぐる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 回してねじるんですよ。例えばこういう細いね1本のワイヤーをずっとこう通していって、で次第に太くしていくっていう工程をやっていきます。こんな感じでワイヤーがずっと通ってまして、この後回るところが映るんですが、それ見るとよくわかると思います。こんな感じで機械がぐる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 高速で回り出します。するとこの1本の筋みたいなところに針金が巻きついていってですね、こういう太いワイヤーになるという仕組みですね。それをこういう木の樽とかに巻いて1本のワイヤーの出来上がりです。これがワイヤーの元だそうです。これ49本でできてる。いきましょうか、原型を、ワイヤーの切断面です。これがワイヤーの原型ですか。この細さの中にこれだけ49本入ってるとすごいですね。微妙に分かります。わかります。はい、ほつれてます。指を置くとすごい分かります。はい、じゃあワイヤーを見させていただきました。今日はねもうお酒を飲まず小豆島に帰りたいと思います。お疲れ様です。めっちゃ美味しい。帰り俺の車でもう飲まずに帰ります言うちゃったね。いやどれもなるな。今日は2番目だ。地方の人こうしてくれこうしてくれ、全部形が違う。このエビ団子が美味しいから。すごいな。深いな。すごいな。深いな。すごいな、いただきました。新規参入する人もいてるんやから、結局その地方の領地そんなんで結局
その期間半年に1回しか支払えないから持てへんからお金がもう浜湯来るとこ浜湯来る100年はいだから全然帰れないから今でも帰れないからお腹ボコボコ出てきてほんで僕ヘレヘレ俺これじゃねこれで腹筋とかやってこれ170万でボールやったら配達になるのいやあれはもう全部送りこれもう悪気があるとかそんなんじゃないねもう俺の心の中でもおやつさんらは言わないのかそうなんも、水野ほんまピッチャーみたいな水そんなむちゃくちゃトイレ行くわけでもない自分ボディーなんじゃないすごいなはい、それでは小豆島に帰りたいと思います。皆さん本日もご視聴ありがとうございましたでコーラ買いました。でウイスキー半分になりました。これ入れます。これでコーク杯です。これが大人のたしなみ。はい、小豆島到着。よし、16時で水銀買いました。